男だったら好きな女をとことん守ってやれよ。俺は嘘が嫌いだ。人を利用するために嘘をつく奴が大嫌いだ。だけどな、俺が一番嫌いなのは自分に嘘をつく奴だ。あの子のこと好きなんだろ？あの子を守るって心に誓ったんだろ？今さら逃げんじゃねえよ。騙されてもですか？騙されてもだよ。騙されても騙されてもですか？騙されても騙されてもだよ。騙されても騙されても騙されてもですか？騙されても騙されても騙されてもだよ。好きになるってことは全部好きになるってことだ。振られたからってなんだ？他に男がいたからってなんだ？おめえは豚は豚でも男だろ。男だったら好きな女をとことん守ってやれよ。男だったら好きな女が好きな男も守ってやれよ。男だったら好きな女がついた嘘も全部まとめて守ってやれよ。逃げるな。